日本近畿地方大阪府大阪市平野区平野平野,平野は大阪府大阪市平野区の地区名。抗義には平野区全体を指す場合もあるが、地区名としてはかつて官号都市、自治都市を形成していた平野座との本号七町だった地区を指す。本校では大阪市編入以前の東成郡平野郷町についても述べる。摂津国住吉郡。 熊田号の東部にあたり、南馬京と、イカル、平安京を結ぶ古代道路である、渋川道が通っており、昔から交通の要所であった。後には、中高の街道の起点にもなった。平安時代初期に、坂の上の田村麻呂の次男である、坂上広の麻呂の荘園があったことから、平野という地名は、荒野からの天下によると言われている。862年には、 広野麻狼のこの坂上東道が、八坂神社を誕生して熊田神社が創建されている。広野麻狼の荘園は、その後、石棺家の宮城家を通じて、宇治平等院に寄進され、織田信長の直轄地となるまでの約500年間は平等院領であった。荘園は熊田荘と呼ばれていたが、鎌倉時代頃から平野荘とも別称された。 1127年に大念仏寺が回帰されると、門前町が形成されるようになった。戦国時代になると、町の周りに二重の堀と土居を巡らせ、13箇所の出入口には、門と門番屋敷が設置された。なお、門の脇には、地蔵堂も建てられ、12の地蔵堂が現存している。郷内は 坂上市の末裔と称する平野七名家による自治が行われるようになり、七名家が権力を有する以下の本郷七町に分かれていた。織田信長が台頭すると、同じように、官郷都市、自治都市であった、堺の海合衆から協力要請を受けるほどであったが、結局は信長に屈服した。豊臣秀吉が天下統一を果たすと、町の有力商人は、 大阪城下へ移住させられた。なお、移住先は、徳川家には、城下ではなく、東成郡北平野町村、南平野町村となっていたところで、現在の中央区となる、上潮及び、天皇塾上をなどにあたる。大阪の陣では七名家の筆頭とも言える、末吉氏が、徳川方に尽力し、平安に、徳川秀忠の陣が設けられた。 1615年、末吉氏は平野及び河内国式野軍、河内軍の大官に任ぜられ、大阪の陣で海人に返した平野の復興を行い、官号も再度掘り直された。さらに、度重なる洪水に見舞われた式野軍柏村の復興の一環として、1636年に柏村と大阪城下を結ぶ柏船が、 平野の官号と連結する平野川に通うようになった。平野は1671年には、馬継ぎ場にも指定されて、水運、陸運双方の恩恵を受けるようになり、河内木綿の集産地として発展した。1702年、本郷七町とその西方に位置する、今林村、新在家村、今在家村、中野村の三郷四村を統合して、平野郷町となり、 の道町に総会所が設置された。1708年には、鎌倉時代に始まったとされる、熊田神社のレンガ所が再建され、1717 17年には、京学の含む緑道が開設された。1879年に、三郷四村が分離し、1883年には、本郷七町もそれぞれ平野を鑑賞して分離したが、1889年の、 松村西市工事日本号7丁が合併して、自治体としての平野号町が発足した。なお、3号4村は、今林村、新在家村、今在家村が食わず村と合併して、北くだら村、中野村が、砂子村、高井村、湯野屋島村と合併して、南くだら村の各一部となった。1925年に、大阪市へ編入。1927年、 平野流町に大阪府女子師範学校が新設移転。1930年から土地区画整理事業がスタートして平野座との周囲も宅地化されていき、かつての面影は少なくなっていった。看護の大半は埋め立てられ、熊田神社近辺に200メートル程度しか残っていない。1999年から大阪市のホープゾーン事業によって平野座との 景観復元や文化保存などの取り組みが行われた。1978年実施の現行住所表記では、以下の町名が概ね該当する。全教寺を中心とする、平野中央通商店街周辺は、太平洋戦争時に空襲を逃れたこともあり、古い街並みの面影が、現在も残っている。 平野郷夏祭りで栄光されるだんじり5月1日から5日まで大念仏寺で万部おねりが行われる。毎年7月には熊田神社の夏祭りが開催される。特に毎年7月12.13日に平野里の宮町のだんじりが栄光する平野郷夏祭りは大阪市内で最大規模のだんじり祭りである。 祭りのハイライトは13日有国から深夜にかけての宮入りである。九代のじりが、平野号南苑の南高通りから流口へ折れ、平野里の中心部を通る、お渡り筋、奈良街道を経て、熊田神社へと入っていく。最大の見せ場は、熊田神社鳥居前の国道25号、宮前交差点で行われる猛スピードでの段尻、栄光。 拡張工夫を凝らした演出などのパフォーマンスである。また、12日夜に南高通りの片側車線を封鎖して9台のじりが集結する、9長合同栄光も見せ場の一つである。なお、本祭りは14日で、神事として、神越が吐行し、太古代が神越を先導する。平野では、河内温度の一流派である平野節の初音や一門の、 発祥の地であることから、毎年夏季には、平野公園のグランドにおいて、矢倉が組まれ、初音家一座を招いて、盛大に盆踊りが執り行われる。平野豪町に関するカテゴリー、ありがとうございます。